インターナショナル王座、 UN 王座、 PWF 王座。平成元年、この3本のベルトが統一され、三冠ヘビー級王座が誕生した。ここから鶴竜対決、三沢と川田の先輩後輩対決、そして小橋と秋山による戦いなど、全日本の至宝は歴史を刻んできた。小橋の右手に携えられた3本のベルト、チャレンジャー秋山純。秋山よ、静かに眠れ。正真正銘ブルーロックが来ました。オレンジクラッシュチャンピオン初防衛。秋山時は過ぎ、迎えた今年の10月、秋山が王者諏訪間を破り、悲願の王座を手に入れた。秋山純の勝ち。古巣、全日本の至宝を手に入れた秋山は、3本のベルトを持ち帰ると、GHC 王者の塩崎との王者対決、さらには高山との一騎打ちなど、常に話題の中心となってきた。迎えた初防衛戦、挑戦者は全日本太陽ケア。ジャイアント馬場の王道プロレスを継承する最後の男として、ケアがロアマットに殴り込む。防衛か奪還か。ダブルメインイベント第1試合、三冠ヘビー級選手権試合、王者秋山純対挑戦者全日本プロレス太陽ケア。全日本の歴史とともにある三冠ベルトのみならず、今全日本プロレスが保持するベルトは全て他団体の選手の手にあります。全日本プロレスが抱える危機、そのピンチを救うべく立ち上がったのは、入門以来全日本プロレスの歴史とともにいる太陽ケアです。今2004年以来2度目のノアマットに向かいます。1994年ジャイアント馬場さんに直として全日本入門、2000年ノアが設立された時も全日本に残りました。2006年には第34代の三冠チャンピオンにも輝いた太陽ケアが、今全日本プロレスの至宝を奪還すべく、そのタオルを背中に背負ってノアのリングに向かいます。そしてチャンピオン秋山純の前に立ちます。かつてパートナーも務めた秋山への最大の恩返し、全日本プロレスへの誓いとともに、5年2ヶ月ぶりのチャンピオン返り咲きを目指します。太陽ケアリングイン。幾多の戦いが歴史を築いてきた3本のベルトが統一されたのは、1989年平成元年の4月、ところ大田区体育館。初代チャンピオンはスタンハンセンを破ったジャンボ鶴田。以来23年の間に生まれたチャンピオンはわずか20人。鶴田、天竜、ヘリーゴリー、ハンセン、三沢、ウィリアムス、川田、田上、小橋、ベイラー、武藤、グレートメタ、橋本、小島、太陽ケア、ミノル、ケンスケ、スラマ、高山、ハマ。そして今、第44代を数えるチャンピオンは、ジャンボ鶴田からジャンピングニーを受け継ぐプロレスリングノアの秋山純です。力道山がアメリカから持ち帰ったインパー、猪木が持ち帰った UN、 そして馬場が初代チャンピオンの PWF、 その PWF のベルトを腰に巻き、ノアのリングで初めての三冠戦、戦いの剣譜に新たな歴史が刻まれます。三冠チャンピオンとしてノアのリングに立ちます。チャレンジャー、かつてパートナーの
太陽ケアの前に立つチャンピオンは秋山純です。試合前に全日本プロレス内田社長より選手権試合宣言でございます。さてこの試合の放送の解説は第16代、19代、25代の三冠チャンピオン小橋健太選手です。よろしくお願いします。お願いします。改めてこの三冠ベルト、はい、3本のベルトを間近でご覧になってどのような印象を持ちますか？いや懐かしいですね、1996年に田上を破って、98年に川野を破って、そして2000年にはベーダーを破って小橋さんは三冠ベルトを体感しました。はい、そのベルトが今秋山の腰にあります。そうですね。そしてこのノアマットで初めてこの三冠ヘビー級選手権試合が行われます。全日本プロレスの社長内田正幸さんがこの三冠ベルトを一度預かります。三冠ヘビー級選手権試合60分一本勝負を行います。ワンコーナー挑戦者250ポンド太陽ケア。全日本プロレスのレスラーとして四方奪回は自らへの至上命題、太陽ケア。ワンコーナー三冠ヘビー級チャンピオン250ポンド秋山純。悲願の三冠奪取から1ヶ月、チャンピオンとしてやるべきことがある第44代三冠ヘビー級チャンピオン秋山純。裁くレフリーは和田恭平レフリーです。秋山が過去4回挑戦者だった時にもこの三冠戦をさばいたのが和田恭平レフリー。秋山がチャンピオンとして迎えるこの三冠ヘビー級試合、裁くレフリーは和田恭平。今ゴンでノアマットで初めての三冠戦、有明コロシアム、秋山コールがこだましています。先月10月23日両国でスアマを破って第44代の三冠チャンピオンに輝きました。この秋山純の初めての防衛戦はこのノアマットで行われています。ダブルメインイベントの第1試合、三冠ヘビー級選手権試合です。さあ一度ブレイクしました。小林さん、はい、この三冠戦というのもまたあの GSC とは違った意味で緊張感がありますね。そうですね、はい。そして全日本の四方を取り返すべくこの太陽ケアに乗り込んできましたけども、はい、その太陽ケアにはやはり危機迫る表情というものがありますよね。そうですね。さあ腕を絞っていく太陽ケア、そしてその足をかけていきましたがここでブレイクです。まあ、この秋山はグローバルリーグ戦の中で左肩を負傷して今日は厚くテーピングを施しています。このあたりというのはどうなんですか、小林さん。そうですね、まあ肩のね、あの負傷がまあだいぶ時間が経ってるんで、はい、だいぶ良くはなってきてるとは思うんですけど。そうですか、はい、コンディション的にはそのリーグ戦の時よりも回復してこのタイトルマッチを迎えていると思います。はい、そうですか。一方でこの太陽ケア、2006年には第34代の三冠チャンピオンにも輝いたことがあります。その時には小島聡を相手にしたんですが、川津落とし、脳天空竹割り、あるいはランニングネックブリーカードロップ、はい、あのジャイアント馬場さんの技を使っての三冠ダッシュということになりました。ケアはあれですね、馬場さんがもうすごく将来性を買ってましたしね、はい、すごい期待をしていた選手なんで、はい、まあその期待に応えてると思いますね。そうですか、はい、1994年にこの全日本プロレスでデビューしたこの太陽ケアでありますが、その前にジャイアント馬場さんに直訴して全日本プロレスに入門したのがこの太陽ケアです。さあその太陽ケアが秋山を強引に倒していきます。しかしすぐさま秋山立ち上がります。距離を取る、両者膝をついている状況、そこから立ち上がってきました。一方でこの秋山純というのはそのジャイアント馬場さんが
自らスカウトして全日本プロレスに入ってきた選手ですよね。はい、そうです、はい、過去4回この三冠戦に挑んで、はい、まあ、その中には小林さんの名もあるんですけども、はい、その4度とも取ることができませんでした、はい、そして11年のブランクを経て5度目の挑戦で三冠を取った、はい、秋山に言わせるとやはり自分が狙ってきていたベルトである、はい、ですからそのあたりで GSC と同じように大事なベルトがこの三冠ベルトなんだという話をしていました。小林さん、それを聞いてどう思いますか。いや、よくわかりますね。 それは、うん、やっぱりそれを経験してきた人間だからこそ言える言葉だと思います、はい、ああ、そうですか。そして、まあ、小林さんとしてはもう3度ベルトを巻いてるんですけども、はい、この三冠ベルトをめぐっては、まあ、1989年にジャンボ鶴田さんが統一されてから、はい、もう数々の戦いがありましたよね。そうですね、自分は1988年にデビューをして、はい、まあ、統一された時はもう全日本プロレスに入門したんですけども、その入門した翌年に統一されたということになりますよね。いや、デビューした、あ、デビューして、はい、た翌年ですね、はい、ですからその時の衝撃であるとかインパクトであるとかっていうのは、そうですね、思い入れっていうのは強いですよね、はい、そうですか。まあ、三冠ベルトをめぐっては鶴竜対決であるとか、はい、あるいはあの個性ある外国人レスラーテリー・ゴリーであるとかハンセンであるとかウィリアムスであるとか、はい、という戦いがありましたね。強くてごつい外国人がいっぱいいましたよね、はい、そしてその後に三沢、川田、田上、小橋という四天王プロレスが、はい、激闘を繰り広げてきました、はい、当事者としてはどうですか、その四天王プロレスというのは。まあ、どうなんですかね。もう本当にその必死の思い出という部分があるんですよね。いや、やはりもう必死、はい、必死さだけでしたね、はい、さあ太陽ケアを鉄柵に振って、そしてもう一度場外戦を仕掛けていく秋山純です。チャンピオンの秋山純が放送席の前へ鉄柵に仕掛けていく、そして胸元にフックを放っていく、放送席の目の前です。さあ必要に肩口のあたりにキックを見舞っていくこの秋山純です。ワノアに移籍する前にはこの秋山純と太陽ケアはタッグを組んでいたこともあります。さあ和田恭平レフェリーが注意をしますが、それに対して反撃をしていくチャンピオンの秋山純です。さあ太陽ケアが来た、後ろから来た、そして今度は鉄柵に振り返していくのは太陽ケア、そしてストマックに一発、今度はヘッドバットを打ち込んでいきました太陽ケアです。この10年で、はい、ケアもだいぶ変わってますよね。ああ、そうですか、うん、すごく老害ですよね。老害、はい、今もタイミングの取り方とか、はい、すごいですね。ああ、そうですか。キャリアのなせる技ですよね、94年にデビューしてキャリア17年を数えるこの太陽ケアです、まあ、デビュー当初はジュニアの体格だったんですけども、徐々にその体育を、はい、そうですね、大きくしてきて、まあ、そして、はい、風貌もだいぶ変わりましたけどね、さあ今度はこのトップロープを絡めての攻撃を仕掛けていきましたか、はい、この痛めている左肩、その肩あたりを一つ照準に絞っているかもしれません。そうですね、まあ良くなっているとはいえ、はい、あ、再び鉄柵、放送席の前で倒れる秋山純です。ダメージはありますからね、そしてまさしくその小橋さんの目の前でこの太陽ケアがこの秋山純を組みつけていくという状況です。今度はこの和田恭平レフリーが太陽ケアに対して注意を仕掛けます。まあ、この和田恭平レフリーといいますと三冠戦をさばいてきた名物レフリーですからね、はい、さあその和田恭平レフリーに制止させられて、そして太陽ケア、しかし場外で一発膝蹴りを仕掛けて、そしてパートナーだったこの秋山と太陽ケアですけども、今年の4月に秋山が全日本プロレスのチャンピオンカーニバルに出場した時には、はい、
公式戦で戦いまして、はい、その時には30分時間切れドロー、はい、秋山曰くキアとやり合っているうちにその間であるとかっていう部分が楽しくなってしまったという話もしています。一方で太陽ケアも懐かしかったという話をしています。ただお互いに口にしたのはその時の時間切れドローがあるので今日は勝負をつけるという話をしています。秋山は三冠チャンピオンとしてまだまだやるべきことがあるんだ、だからそのベルトを明け渡すことができないと話します。一方で全日本プロレスの太陽ケア、全日本プロレスは保持する全てのベルトが他団体に流出しています。ですからこの太陽ケアとしてもこの三冠ベルトを挑戦して戻さなければなりません。足で腕を絡めていきます。この辺りも肩ですね。そうですね、やっぱりこの一点集中のこう攻撃とかやっぱり上手いですよね、はい、なるほどね、まあ、その辺りはジャイアント馬場さんの教えなどもあるんでしょうか。そうですね、相手が痛めているところを集中的に攻めていくという、はい、さあ、まあ、こういう攻撃は純も得意ですけどね、はい、なるほど、ね、実はですね、秋山純が試合前に言っていたのは太陽ケアと自分は同じタイプなんだと。でそれはなぜかというと何でもそつなくこなせる部分だという話をしています。そういう部分は小林さんも感じますか。そうですね、まあ、2人ともオールラウンドプレイヤーという、そして集中的にその1点を絞れる攻撃のパターンが多々あるわけですよね。そうですね、うまいですよやっぱり。そうですか、攻撃が、その三冠ベルトを取り返すべくこの太陽ケアが秋山純の左肩に照準を絞って攻撃を仕掛けています。60分一本勝負は10分を経過しました。どうでしょう、ここまでの10分というのは秋山も最初仕掛けていましたが、そこの時間帯というのは完全に太陽ケアですね。そうですね、テーピングを剥がしにかかりましたこの太陽ケアです。さあただこの秋山がもう一度気合を入れ直します。さあここはロープに逃れました。チャンピオンの秋山です。1989年の4月ジャンボ鶴田さんによって統一された3本のベルト、インターナショナル、ユナイテッドナショナル、そして PWF の王座の3本のベルト、この秋山は3本のベルトの中で PWF のベルトを腰に巻いてますね。そうですね、はい、小橋さんはこの中ではどのベルトを腰に巻いて、自分はインターを巻きましたね、はい、あ、そうですか、はい、さあこの腕引きでなんとか腕を伸ばそうというところですが、ロープレイクになんとか逃れようというこの秋山純、しかし完全にロープレイクには至ってないということで、今足首が出てなかったんで、はい、ロープレイク しなかったですね。そうですね、はい、さあこの歴史と伝統のある3本のベルト、3冠ベルト、PWF が一番上にあります。そしてインター、その下に UN のベルトがあります。この中で小橋さんはインターのベルトを巻いていたということになります。僕もデビュー前に、はい、馬場さんに、本物の、純金の、はい、PWF のベルトを巻かせてもらったことがあるんですよ。そうですか、デビュー前に、ついてる時にですね、はいはい、ですからそれだけに思い入れはあるでしょうね。思い入れはありますね、はいはい。さあここも気合をもう一度入れ直してエルボーを打ち込んでいく。しかし膝蹴り、逆水平チョップ、いいチョップですね、はい、小橋さんが言ういいチョップ、逆水平チョップを放っていきます。しかしキックで迎撃、そして顔面もう一度キックを放っていた太陽ケアが自ら飛んでいく。ジャンピングに、秋山純のジャンピングに、まさにジャンボ鶴田さん直伝のジャンピングにです。秋山はかつて言っていたのはジャンボ鶴田さんにジャンピング2を習った、そして試合運びというのは小川さんに習った、そして魂の入れ方というのは小橋さんに習ったという話をこの秋山はかつてしていたことがあります。さあ秋山が太陽ケアを、ここも顔面へ、そしてカバーに入る、カウントはカウント2です。
しかしすぐさま攻撃を仕掛けてフロントレッグキック、早いですね、仕掛けが早いです、はい、対応ケアが一つ注意しなければいけないと言っていたフロントレッグロック、これを秋山潤がこの時間帯で仕掛けていきました。顔面は汗びっしょりかいています。息遣いが荒くなっている両雄です。さあ、まあ、肩に、ね、はい、今ダメージがあるので、まあ、順としては早く決めたいところですよね。そうですか、自らその肩のテーピングを剥がして改めてこの試合の中で気合を入れ直したこの秋山潤です。さあここはロープレイクです。なんとか太陽ケアが逃れました。さあエクスプロイラーの体勢、しかしここはなんとかかわします。エボーの押し、そして画面へのキック、もう一度エルボーの押し、さあ太陽ケアが秋山を、あっと秋山が太陽ケアを振った、かわして、そしてあーと飛びつきでの DDT を放っていったのは太陽ケアです。この技は昔から得意にしてますね、はい、そうですよね、ハリケーンスパイク、はい、もうまさしくあの、まあ、小林さんであるとか秋山であるとかが全日本プロレスにいた頃から、はい、この太陽ケアが一つ使っていた飛びつきの DDT、 ハリケーンスパイクを仕掛けていってカウント圧。ただこのあの頃より体重が増えてますし、はい、体重の今乗せ方がうまかったですよね。なるほど、相当効いてると思いますよ、一見すると秋山の方がうまく動いてたようにも見えましたが、はい、その動きに合わせて DDT を放っていきました。今度はコンビネーションのキックを放っていったサンキャーキック。さあクバカウント圧です。試合時間は15分を経過しています。ただこの太陽ケアにはもうTKO サーティーホースという大技があります。この大技をなんとか出したいんだという話をしていたこの太陽ケアです。さあ今度はコブラクラッチに捉えます。コブラクラッチで投げていきますと、スープレックス、波乗りスープレックスという技なんですが、おっとここは川津掛けから川津落としです。さあカバー、わーっと貫突、そしてコブラクラッチは離しませんね。さあ秋山が非常に苦しい状況になりました。悲願の肩に力が入んないから受けに逃れられないですね。あそうですか、ね、そして痛めている左肩を今、はい、力入んない、はい、さあそうすると今後この秋山が投げ技を仕掛けていくときも一つ、あーと強引に投げていった波乗りスープレックス、さあカバーに入る、カウンターどうだ、カウント2、これはカウント2で返しましたが秋山ピンチ。さあ今ちょっと左肩の方から落ちましたよね、はい、あちょっと左腕をダラーンとさせていますが力がもしかしてると入らないのかもしれません。ミドルキック一発、そしてあーと今度は画面蹴り上げていきました秋山、顔面を蹴り上げていった太陽系の動きを止めた、そして秋山がいつかロープに行って、あ画面もう一度画面すぐに、さあもう一度行け、さあモンドリ打って倒れている太陽系に向かって三連発、さあ肩に入る、どうだ、簡単簡単せ、さあここでとどめにかかるのか、太陽系を抱え上げてエクスプレイダー、さあカバーに入るカウント、カウント2です。秋山も怒涛の攻撃でしたね。いいですね、いい攻撃です。そうですか、まあ、左肩を重点的に攻められているだけに早めに仕掛けていきたいという部分はあったんでしょうか。そうですね。さあこの秋山が青コーナートップに太陽ケアを据え付けます。そして場内を見渡した秋山潤、なだれ式に何を仕掛けるか、なだれ式に
さあ捉える、エクスプロイダーを仕掛けるか、太陽系はどうするか、ここで捉えるか、なんとか反撃をしていくのか、フックが外れた、おっと両手で挟んで、そして流れ式に何を持ってくるか、ここでパワーボムの体勢か、さあ高々と高いところから落としていった、パワーボム、サクバーはこれも肩を上げています。カウンター2です。いやそれにしてもこの両雄の一発一発というのは重いですね。そうですね、やっぱ重みがありますよね、さあ抱え上げた、そして、逆さにして真っ逆さまに落としてくるか、体型をすりって34、さあカバーはアートカウントセット、仮面をだいぶ作りましたね、垂直落下に落としてきました。まず一つ大技を仕掛けてきました、この太陽ケアです。さあ場内からは季節して秋山コールが起こり始めています。ノアファンの秋山に対する期待の声、その声が大きくなってきています。さあ太陽ケアが狙っている三冠ベルトが近づくか、さあアートネックブリカードロップ、さあ片指がダメ、カバーはカウント2、もう一度カバーに行った、カウントが入る、カウントは2です。カワーズ掛け、あるいはネックブリーカードロップ、あの王道の継承者としての自負がこういった部分に現れているんでしょうか。どうですかね。さああの点を蹴り上げる秋山、そしてもう一度蹴り上げた、さあ一発大技を仕掛けてきたこの太陽ケア、しかし追っていって、あーと左側頭部、太陽ケアが崩れているところ、しかし膝蹴り、もう一度逃げる人、膝蹴りの応酬、今度は秋山、太陽ケアはロープにもたれかかれかかりながらももう一度膝蹴りを仕掛けていく、膝蹴りの応酬になりました。両者が若干ふらついているか、しかし太陽ケアが仕掛けそうだ、あーとここは肘の張り合いか、試合時間は20分を経過した、さあ両雄が走っていった、そしてあーちゃん右に先に仕掛けたのは秋山純です。さあ太陽ケアを捉えた、そしてダブルアームで捉えたぞ、あーと DDT、 珍しい技を仕掛けていきました。そして今度は肩が痛むみたいな、肩が痛むみたいな、あーそうですか、はい、後ろから行った、酒場が入る、カウントは2です。三冠ベルトをかける生田の死闘、激闘がありました。今宵もその生田の激闘に負けずとも劣らない凄まじい試合になっている。もう一度いった、エクストレイダーからカバーに入る、カウントは、カウント2、肩を上げます。さあ秋山はこの後何を仕掛けてくるのか、首を振った太陽ケア、しかし先に立ち上がっているのはこのチャンピオンの秋山純、先月23日両国で三冠チャンピオンになったこの秋山純が、さあエクストレイダー真っ逆さまに落としてリング中央、太陽ケア大の字、カウントはカウント2、全日本プロレスの四方を奪回すべく意地があります太陽ケア、カウント2で肩を上げました。しかしチャンピオンになって1ヶ月、初防衛戦を迎えたこの秋山純、悲願の三冠ベルト、簡単には手放すわけにはいきません。さあ太陽ケアがエルボーを仕掛けていく、あーとチョップを放った、そして顔面への膝蹴り連発、さあパッドを外して、そしてあーとダイレクトに膝蹴り、さあなんとか状態を起こしていく太陽ケア、その頭を捉えた、そしてフロントレックロック、スタンドでのフロントレックロック、どうですか、しまって、まあ、入ってますね、先ほどまでは左肩を存分に痛めつけられました、しかし右腕を巻きつけてのフロントレックロック、持ち上げた太陽ケアが底力で持ち上げていきました。しかしフロントレックロック、絞り上げる絞り上げる、どうだ、さあこの太陽ケア秋の日差しを落ちてしまうのか、さあどうだ、太陽ケアの体の力が抜けていくのか、
ッと絞り上げる。秋山純渾身の力をその右腕に絞り上げていって、太陽系はどうだ、タップしたか、どうだ、うん、タップした、タップした。秋の太陽はつれ目を出し、太陽ケアチャレンジ失敗。秋山純が初防衛成功しました。秋山純が三冠チャンピオンとして初防衛を成功させました。ノアマットで行われた初めての三冠ヘビー級選手権試合、このノアマットでノアの秋山純が三冠ベルトを守りました。フロントレッグロック、スタンディングでのフロントレッグロック、そして太陽ケアは立って、さあ全日本プロレスの社長内田正幸さんから改めてこの三冠ベルトが秋山純に渡されます。握手は交わしません。全日本プロレスは今最大の危機に陥っています。その社長は握手を交わすことはできませんでした。しかしこの三冠ベルトを守ったのはプロレスリングの第44代の三冠ヘビー級チャンピオン秋山純です。23分08秒フロントネックロックで秋山純が太陽ケアを下しました。今和田恭平レフェリーが右腕を掲げました。そして改めてこの3本のベルトの中からジャイアント馬場の文字が刻印されている、その PWF のベルト、それを腰に巻きました。初代チャンピオンが、この PWF の初代チャンピオンがジャイアント馬場さんでした。そして猪木がアメリカから持ち帰った UN のベルトを右手に持ち、そして力道山がアメリカから持ち帰ったルーターのベルトを左手に持ち、3本のベルトを手にしている秋山純、リング中央に横断し、太陽ケアは今リングを後にします。その太陽ケアをじーっと睨みつけます。そしてその距離を再び詰めていきました。右手を差し出した、その右手に太陽ケアは応えました。ダブルメインイベント第1試合三冠ヘビー級選手権試合、見事にこの秋山純がフロントネックロックで太陽ケアの挑戦を退けました。和田恭平レフリーの下でチャンピオンとして三冠戦を戦ったこの秋山純、今その和田恭平レフェリーともがっちりと握手を交わしました。そして放送席の前には太陽ケア、今小橋健太とがっちりと握手を交わしました。小橋さん、はい、この三冠戦をご覧になって、あるいはこの太陽ケアと今がっちりと握手を交わしましたけれども、はい、どんな思いですか。いや、三冠にふさわしい素晴らしい試合でした。そうですね、はい、さあそして秋山純が小橋さんの前に来ます。そしてその3本のベルトを見せつけます。今深く2度3度とうなずきました小橋さんです。小橋さん、改めてどんな思いですか。いや、やはり自分がねプロレス界に入って追い求めてきたベルトですから、ね、はいはい、その思いは秋山純も同じなんでしょう。そして同じ思いを共有できるからこそ秋山純は小橋さんの前にそのベルト姿を見せつけたのかもしれません。さあこの秋山純、第44代のチャンピオンとして見事に初防衛をノアマットで成功させました。